日本福島県藍津若松市七日町七日町は、福島県藍津若松市の町名。郵便番号は 965-0044? 藍津若松市の北西部、また、藍津若松市の中心市街地に寄りに位置しており、東日本旅客鉄道只見線七日町駅や七日、町通りを中心に、商業施設などを含んだ市街地が広がる。 藍津盆地の南東に位置する藍津地方の中心都市、藍津若松市の市街地北西部に位置する。七日町とその周辺は市街地になっており、一部では商業施設などが立ち並ぶ。東に大町、南に日清町、西に JR 東日本只見線を挟んで、西七日町、北に神奈川町、上北町に接している。江戸時代、現在の七日、 町周辺には、藍津群に属する七日町、山和町、京林寺町、後の文町などがあった。各町の概要七日町七日町は、若松城下の城郭外北部、下町に属し、北高寺町の北に並ぶ幅島の通りであった。江戸時代は、藍津藩の一部で、この町名はかつて、月々七日に市が開かれていたことを示している。実際、 そのように記載された江戸時代の文書がある。漢文6年の回避間違い改め元にこの町について記載があり、それによると文6二年下町、あるいは後町と総称された中に七日町が含まれているという。一方、ガ茂氏里が定めた若松城下の六つの市に七日町は含まれない。七日町は当時、越後街道、米沢街道などに沿っていたため、 片小屋が多かったほか、七日町四谷の地名も見られている。ケ林寺町現在のケ林寺通りケ林、寺町は若松城下の城郭外北部、下町に属する町で、ケ林寺町口各門から北方向に七日町まで続く通りであった。町名の由来は、ケ林寺と呼ばれる道場が、かつて存在していたことによるとされる。また、ケ林寺町内にかつてあった。 城ョ寺、城ュ寺などの跡地は町屋敷となっており、主に商人が住んでいたとされる。大和町大和町は若松城下の城郭外北部、下町に属する町で、東馬町の北側に接する幅島あまりの通りであった。町名の由来は、慶長年間に佐世大和が明田島を置いたことによるとされている。後の文町後の文町は若松城下城閣外北部。 下町に属する町で、京林寺町の北に続く幅島の通りであった。町名の由来は、後町に属していたことによるとされている。明治に入ると、若松城下の町は再編される。大和町が分割され、若松城大和町、若松中大和町、若松市も大和町となったほか、その他の町も1889年まではそれぞれ、若松を冠しており、 若松なる町、若松競林寺町などの町名だった。これらの町名は、その後、1899年に若松を干渉しなくなる。その後、1889年に町村制の施行により若松町内の町名となり、1899年には若松町の市政施行により若松市の町名となる。また、明治時代に石上文、 戦国町分のそれぞれ一部から石道村、富士室村、だるま分、一本木分に加えて、石上分の一部から富士室村、新屋敷村、東上戸村に加えて、若宮村の一部から黒川村が誕生する。石道村、富士室村は平和村、町、北村、黒川村は、座市村を経て、会津若松市の一部となり、後に一部が七日町の一部となる。 1955年、若松市は、高野村、一木村、高座市村、門田村、東山村、大戸村、港村と合併し、藍津若松市となった。これにより、名日町は、藍津若松市の町となる。また、1965年から始まった、藍津若松市による住居表示事業により、1967年、第4次の実施で後の文調。 中山都庁に加えて、京林寺町、北工事町、道場工事町、原野町、下山都町、高野町、町北町大技石堂、町北町大技富士室、高座市町大技黒川のそれぞれ一部を編入した。加えて、この際に七日町の一部が、大町一丁目、二丁目に編入されたほか、一部は、岩井町及び町北町大技富士室、 高座市長をあざ黒川の各一部と合わさり、西七日町となる。2017年8月1日現在の世帯数と、人口は以下の通りである。江戸時代には、旗後の集積地だった。明治時代以降は、商店街だったが、昭和後半に近代化に立ち遅れ衰退。1993年に、この状態から再生しようという市が調査したところ、 明治時代などの古い建物が大量に確認された。これを活かした街づくりを進め、現在では、藍津若松を代表する観光地の一つとなっている。JR 東日本只見線の7日、超駅7日町通りなどで藍津乗り合い自動車によるバスが運行されているほか、観光向けのバス、ハイカラ山、赤部、エモ、本町を経由する。系統 AB。 藍津若松市の重機人口。藍津若松市。2017年8月9日閲覧。市外局番の一覧。総務省。2017年5月29日閲覧。このため、この町の歴史は、足名市が黒川城下を支配していた時代に遡ると思われるが、資料がないため不詳。なお中小企業庁では、 ガムウジサ支配下で名付けられたとしているが、異常により誤りであると考えられる。角川日本地名大辞典7福島県 P6171983 角川日本地名大辞典7福島県 P3431983AB 角川日本地名大辞典7福島県 P8331983 角川日本地名大事典7福島県 P3681983 藍津若松市住居表示整備事業基本計画ありがとうございます